けて眠った君息求めてそっとそっとベッドにやったとつぶやくその時に忍び寄るのはくしゃみの波鼻がムズムズでも我慢我慢の限界が訪れるティッシュマニー合わず無音で叫ぶやめろ俺パパのくしゃみで起きましたママの目線が突き刺さる自分でも罪の重さ分かってる愛しい裁判が今始まるまた振り出しです